こんばんは。ナレーションを務めております語り手です。今回は第2部で登場するガンダム試作3号機、試作1号機フルバーニアンとある量産機を使用してその性能を検証していきたいと思います。インパクトでも搭載されているゼロ距離メガビーム砲はクリティカル補正がプラス50と高いので、ここぞの場面で使っていきたい武器ですね。また試作1号機は15段階改造ができ、強化パーツを4つ装備できるため2部の中でも強機体と言われています。当チャンネルで外せない量産機シリーズからは同じく強化パーツを4つ装備することができ、改造を14段階できるジムカスタムを使用します。まず試作3号機は10段階しか改造できず、強化パーツも2つしか装備できないので、ビリス王家の紋章で SP 回復をつけることにしました。メガビーム砲が3450、ゼロ距離メガビーム砲は4050と攻撃力の上昇値はまずまずですね。しかし10段階フル改造した3号機を優に超える性能となるのがこちらの1号機です。 V アップユニットによりメガビーム砲の攻撃力を軽く超えるビームライフルやビームサーベル、そしてバルカンでも3650の攻撃力となります。カスタムは攻撃を避けにくいインパクトなので運動性を捨て2409と装甲特化型の機体へとカスタマイズしました。攻撃力は1号機3号機に及びませんが、移動後にも使用できるライフルを中心に地道に削っていく戦法を取っていきたいと思います。本日のステージはコロニー落としを阻止するためガトー少佐率いるネオジオン軍の部隊に挑む展開となります。またクリア条件として12ターン以内に敵を全滅させなければなりません。浦木少尉はイベント扱いのため試作3号機で強制出撃されます。浦木少尉だけではなく大佐も気合が入っておられるステージなので、加速にハロとオーラコンバーターによる移動力で敵陣に乗り込みます。では見せてもらいましょうか。連邦のモビルスーツの性能とやらを。ガンダムで敵の前面に出る。いや母さん、まさかのワンパンでドライセンを落とした後はそのままマシュマー氏の部隊へ突撃します。直撃させる。やられる。そこだ。私を狙っても無駄だということだ。黙れ。意外と速い動きだが当たりはせん。これ以上はやらせん。なんだったらとあるアニメの赤いガンダムが出てきてくれたら最高だと思いつつ、浦木少尉も続きます。甘い。恐れるな。前に出ろ。これ以上食らったら落としてやる。バランサーがクソ。このまま終われないんだ。出力が落ちてきている。当たれ。死にたく。当たれ。機体の動きに無駄が多いぞ。当たってやるわけにはいかんな。ガンダムで突破口を開く。やられる。これ以上はやらせん。やられた。純サイコミ搭載のドーベンウルフとマシュマー氏が相手だとさすがの大佐も苦戦するかもしれませんね。こんなことでガンダムで攻撃を仕掛ける。聞きはせんよ。さらにジムカスタムで出撃していたバニング隊員にイリア氏のアールジャジャ部隊が仕掛けてきます。よく狙え。そんな腕じゃ俺には当たりはせんぞ。食らえ。
ダメージが大きすぎる。なんてやつだ。うわー！攻撃が当たらないということで接近戦に切り替えてきたネオジオン兵さん。死ねその程度では戦場で生き残れんぞ。覚悟はいいか。まだまだ。死にな。その程度では戦場で生き残れんぞ。落ちろよ。相手にならんな。落ちろよ。やられた。攻撃力が3650の命中もプラス30あるのでバルカンで確実に攻撃を当てていきましょう。おお、やるな。見直したぞ。落ちろー。意外と速い動きだが当たりはせん。その程度の腕で私を沈めることはできんよ。ガンダムで攻撃を仕掛ける。やられた。いざ尋常に勝負。ここで時間を無駄にしている余裕はない。なんだこのパワーは。やらせるか。しまった。出直した。ほぼバルカンだけで余裕で落とせてしまうマシュマー氏とドーベンウルフでした。私が負けるはずないのだ。そういう時は身を隠すんだ。無駄玉が多すぎる。このまま終われないんだ。相手にならんな。援護防御の次は援護攻撃で反撃していきます。落ちろよ。この戦い負けられないんだ。貴様などにもらった。無駄玉が多すぎる。やらせるか。なんだと直撃か。お二人ともニュータイプでなくとも援護攻撃防御のスキルを生かしてのコンビネーションで攻守両面で存在感を発揮してくれていますね。ここでシーマ様が試作2号機に乗って登場されます。2号機が出てきたところでどうということはないという大佐の指示通りまずはキュベレーマーク2の部隊を落としていきます。戦場で生き残れんぞ。やってやる。戦場で生き残れんぞ。落ちろよ。やらせん。やらせはせん。この野郎。踏み込みが足りんな。ガンダムで突破口を開く。踏み込みの足りないファンネルでは戦場で生き残れるはずもなく残り6ターンさらにギアを上げていかれる大佐。SP 回復があるので機体の性能の差は集中で補っていける裏木少尉。やらせるか。当てるだけで精一杯だったようだね。さあおとなしくしてな。すぐ楽にしてやるからね。この程度のダメージ。こちらパニング。これより敵と交戦に入る。どうしたい。そんなものかい。もらったよ。そ
その程度では戦場で生き残れんぞ。こちらも気合を入れてガンダム試作2号機を持ち出してきたシーマ様ですが、未だ無傷のバニング大尉にダメージを与えることすらできず、となれば4100のこの武器を使えることさえできれば目の前の2機に一矢報いることができるかもしれませんね。ガンダムで突破口を開く。やられた。いけいや、母さん。浦木少尉の援護防御などバニング大尉とジムカスタムにとってはかえって不要でしょう。その程度では戦場で生き残れんぞ。落ちろよ。かわいいね。そうだ。その程度では戦場で生き残れんぞ。この俺は死ぬのか。落ちろよ。させるか。なめんじゃないよ。すぐ楽にしてやるからね。仲間が多すぎる。当たれ。なんてパワーだい。いただく。この程度のダメージなら。これで奇襲用に準備していた核を撃てるようになったシーマ様。私の前に出るとは運が悪かったね。残念ながらジムカスタムに2000弱のダメージしか与えれなかったシーマ様なので、本日はお引き取り願いましょう。1機目ダウンだ。なんてパワーだい。運が悪かったね。その程度では戦場で生き残れんぞ。シーマ様と浦木少尉といえばこの武器しかありませんね。食らえ。ぶつけるしかない。でやられた。尺だね。けど今日のところは見逃してあげるよ。いや、母さん。ノイエジールに乗るガトー少佐が大佐に挑まれてきたので、クリティカル補正がプラス55と高いビームガンで応戦します。当ててみせる。その動き悪くはないが、ガンダムで突破口を開く。そんなものか。ガンダムで敵の前面に出る。いや、母さん。ガトー少佐は HP が1万2000未満になると撤退してしまうので、ギリギリまでバニング大尉と浦木少尉のコンビで削ります。食らえ。言ったはずだ。前を追い続けると。ガトー。こんなもので落ちはしない。落ちろ。その程度では戦場で生き残れんぞ。とアトミックバズーカ以外のダメージをバニング大尉に与えるとは、さすがソロモンの悪夢ですね。 HP が 50% 未満になると装甲が200上がり、射撃も高く超強気な性格と合わせて強敵であるガトー少佐です。なので浦木少尉の熱血と大佐の援護攻撃で一気に落としきりたいと思います。長い方針にはこういう使い方もあるんだ。このままでは機体が持たん。どけ。直撃。くそ。まだだ。まだ動く。まだだ。
まだ終わらんよ。ネオジオン軍との戦いを終え、装甲特化の機体にシールド防御と防御スキルを持ったパイロットが乗る硬さは半端ないなと思いつつ、12ターン目を迎えるラストまで大佐にはもう一仕事してもらいたいと思います。実はアルフィミ以上もちゃっかり登場しているステージなので、その移動力と熱血でラスト締めていただきましょう。ガンダムで敵を牽制する。今回検証をして強化パーツを4つ付けられる試作1号機は大佐との相性も良く、改めてかなり強い機体だと実感しました。あと多少攻撃力は落ちても敵のダメージを通さないジムカスタムの活躍から、今後も量産機の可能性を探っていきたいと思います。本日も最後までご視聴ありがとうございました。次回もまたよろしくお願いいたします。